皆さんこんにちは。いつも動画をご視聴くださりありがとうございます。今回は変わり毘沙門吉行の刺し子付近を制作していきます。今回で6回目の動画になります。よろしくお願いいたします。見ていただいての通り、刺し子する部分はすべて刺し終わりました。私の宿題として埋めてきました。で、刺し子が終わって、ここまでの流れとしては、一旦洗いました。洗うことによって、線で描いていた部分が今は消えています。で、洗って乾かして、そして一回アイロンをかけてきました。それで今ここに移している感じです。で、最後何が残っているかというと、こういうところの糸端が出ていますので、このあたりを切っていこうかなと思っています。なので、それを切って完成という感じになっていきます。こちらの糸切りばさみで切っていこうと思います。はい。簡単な動画の今までの流れとしては、1回目、2回目では模様を描くところの話をしました。3回目から実際に刺し子をしていきました。3回目は直線で刺せる部分ですね。途切れることなく刺せる部分を優先的に刺していきました。そして4回目、5回目のところでは、どうしても途切れてしまう箇所があるんですよね。それをもうね、さらしをくるくる回しながら、なるべく私の刺し順でね、考える上では、この実線に沿ったように、もしね、さらしとさらしの間に糸を通すならば、できれば実線に沿ったところで通したいと。横切るような感じではあまり通したくないなっていうのが、これは好みの問題なんですけれども、それを優先的に考えた刺し順でやってみました、今回は。で、そのためにね、どうしてもくるくるしちゃう部分があって、4回目、5回目で差し越したところは非常に迷いやすい部分でした。それを、迷わないためにはっていうところで、こんなことを気をつけてますっていう話をしながら差し子していきました。それでね、その後、差し進めまして、このように今、完成、差し子部分は終わってます。まだ完成はしてないので、今日ね、では早速完成させていきましょう。ここから糸端を切っていきます。はい。こちらの糸切りばさみで切っていきますね。切っていきながら、刺してみての感想をなんか話しつつ、切りつつやっていこうかなと思います。はい。で、ですね。切っていくのは、私は、いつもね、だいたい糸端のこういう風にね、切っていくときっていつもこういうパターン多いんですけど、あんまり私真ん中で継ぎ足してないので、端っこですね。外枠の沿ったところに糸端が残ってることが多いんですよね。なので、どこか一箇所、スタート地点を決めましてね、そこからくるくるっと回しながら、この糸端の出てるところを淡々と切っているという感じです。外側だけをね、こうやってね、見ていけば、しかもなおかつ私、今回、表側に関してはここでもないですね。こちら側かこちら側のどちらかになりますかね。で、その部分を切っていきながら、乾燥ですね。模様はね、一回バチッと決めれば圧を移すだけなので、そんなに描く上では、そこがピークっていう感じではなかったですね。ただやっぱり今回のポイントは、難しいところは、とにかく迷いやすいっていうところでしたね。まず途切れずに、外枠から反対の外枠まで途切れずに刺せるところはまだいいんですよ。それはただまっすぐ行くだけの話なのでいいんですけど、それ以降ですね。今回で言えば、4回目、5回目の動画の部分ですよね。あの辺が、さらしをくるくるさせて、なんとなく回りながら進めていくっていう、戻ったりとかね、してね。
だからそこはね、やっぱりすごい好みがあると思います。ああいう刺し方っていうのは。なんかサクサク進めるかってなったら、ちょっとじっくりじっくりっていう感じになっちゃうので、そのね、刺し順を選択するかっていうところは、人それぞれだと思うんですけど、まあ、私のこの仕上がりとして好きなのはそうなんですよね。最後に、こう、全部こう仕上がったのを見たときに、どういう仕上がりが好みかってなったときに、やっぱり、できるだけね、差し子する実践のところに沿わせたような、糸の通し方、途切れるところを糸を通すならば、そういうのが好きなんですよね。で、なおかつ、前回の5回目の動画で、裏で重ねるっていうのでやったんですよね。うん。やっぱなんか裏で重ねるのが好きですね。で、そんなにね、重ねるって言っても長くないので、ほんの1センチくらい、戻る部分のところだけ、だから一目くらいだけなんですよね、重ねる。今回の模様に関しては。だからそこまでも、私はね、そこまで苦ではないなと思ったので、ということで、やってみました。なので、迷いやすいっていうところが今回は難しかったポイントかもしれません。ということで、はい、一通り切り終わりましたので、はい、このようにやっと完成いたしました。はい、お疲れ様でございます。で、あとじっくり針目は見ていただきますけれども、今回なぜこの模様を選んだのかっていうのはですね、はい、こちらでございます。はい、このユニボール1のパッケージ。ね、これを見たときに、あれこれ刺し子でできんじゃないって思ったところがね、きっかけで、いつか刺そうと思ってこれを撮ってたわけですよ。で、この模様がまさにこれ。しかも同じ色。同じ色で。一応向きも今揃えてます。逆 Y の字ですね。逆 Y の字になってるから。逆 Y の字に。こうね。こうね。なので、このような感じで、はい、ユニボール1のパッケージ。これでね、実際に刺すことができました。一応中身も入れてきました。なんだ桔梗色、豆大福色、ビワ色だそうです。はい。探してきました。なんとか中身も入れてきましたので。はい。このような感じで完成できて非常に、ただの自己満足です。やってみようと思ってできたみたいな。それだけ。でもこれはね、いずれ1枚で刺したいと思ってたので、寄せ模様の3分割の寄せ模様の一つの模様としては今まで刺したことあるんですけど、このね、模様だけで1枚でっていうのは今までなかったので、それを今回刺すことがやっとできましてね。はい、よかったです。表から見ていただきますと、このような感じになっています。はい、このね、なんかつながってる感じがね、面白いんですよね。はい。裏から見ていただきますね。じゃあこのままこうひっくり返しますか。はい、裏から見ても、基本同じですね。模様差しなので。裏から見ても基本同じでございます。同じようにこう、模様が敷き詰められていて、こういう感じで仕上がりました。そっか、表の針目とかもね、見ていただけますか。表はこのような感じになっていて、なのでポイントとしては、まず交点のところはね、どの模様でもね、なんかいいバランスで刺したいなとは思ってるんですよね。こういう直線がこうぶつかるところですね。ここはね。っていうふうには思ってました。で、裏からを見ていただきますと、このような、こういうところですよね。こういうしっかりこうキュッと集まるような感じで、
交点のところは気をつけて差し子する。で、あとは、できるだけね、行ったり来たりで戻るんですよ。特にこの中をね、この直線部分は、それはそれでいいんですよ。なんだけれども、この直線部分が重なってこの三角形ができるんですよね。そこに三角形ができていって、その中の線ですね。三角形の中の線。ここがね、行って戻って、行って戻ってみたいな。で、行って、で、次の三角形に行って、みたいな私刺し方をするので、1センチくらい戻るんですよ。ね、行ったところを戻る。で、この戻ったところが二重線になるんですよね。で、こう、二重線になるんだけれども、できるだけ一本に見えるようにっていうのを気をつけて刺しました。だからそれの方法として一つは、この線に沿わせてさらしとさらしの間に針を通す。ですね。針。だから結果は糸を通していく。のと、あとは、この裏で一目だけ重ねるっていう方法ですね。一目だけ重ねて、こうまっすぐ行くっていう方法で、まあ私はさっき言ったように重ねるのが結構好きなので、でもというか、どっちをとっても仕上がりにはそんな差はないと思います。どっちがどっちだったっけみたいなこととか、これでね、見た感じでね、ここは通した。さらしとさらしの間を通した。こっちは重ねたっていうのは、差はないです。わからないで。いや、本当にうっすら見ればわかりますよ。ここで重ねてるとかはわかるんですけど。とはいえっていう感じで。なかなかそれはね、自分で刺したからね、ここを重ねてるなとかはわかるんですよ。だからここの縦ゾーンは重ねて刺したところ。でもね、ここはね、重ねてないですね。重なってるとこがないから、糸通したんだなとかわかりますけど、じゃあ途中から変えたかもしれないな。ここは重ねてないけど、ここが重なってるなとか、ほんと細かいこと言ったらキリないんですけど、もうとにかくパッと見たら、それは変わらないです。だからそこに、こう針を進めた時の自分の針の動かし方の好みですね。そこが反映されるので、私はだから重ねる方が好きだなと、針の動かし方としては好きだなと思って、なので、いかにこう仕上がりがね、どうできるかっていうところが一つと、あとやっぱり制作過程の中において、自分の好みのように針を進むことができるかっていうところの、を、どう選択するかなんですよね。その選択をこう考えながら刺し子するのが私は楽しくて、で、一回刺してみて、仕上がりはどうしてもやっぱり全体的に完成して、それでこう全体的に見ないと何とも言えないので、やっぱとにかく一枚は切らないといけないというか、刺し切って眺めて、こうだったなっていうところで、次につなげるっていう感じですかね。で、今回は刺してみて、もう仕上がりは、これでいいなと自分は思っているし、あと、その針の動かし方に関しては、重ねるのが好きだなって思ったから、多分色を変えてやるときも、もう今回と同じような感じにしようかなとは思っています。はい。はい。よかったです。完成して。なんか、やっぱ撮り始めるときって、ね、完成までしっかりいくかなとか、そういうのは、頭をよぎるんですけど、なんやかんや言ってね、こう完成するところまでいけたので、非常に満足しております。とにかくね、今回はこれをね、再現してみたかったので、それができたので、よかったです。はい。で、ここからは次回ですね。次回何やるのっていうので、戻ろうかなと思います。刺し子の基本の本に戻ろうかなと思います。はい。もともとこちらの本の中の模様を全部刺したいなーなんて思っていて、それを一枚ずつやってきていて、なんですけど、途中で、ちょっとね、違うのをやりたいなって思った時は、今回みたいな感じでやったりもするんですけど、それがね、続いてたから戻ろうかなと思います。で、これどこまで行ったかというと、
目次をちょっと今確認しております。少々お待ちください。目次。一番最後、ここだ。そうですね。たすき星までやったんだ。はい。そう、たすき星まではやったので、これだ。ここね。たすき星が終わったので、次がね、八角寄せになるんですよ。ということで、次回は八角寄せ、やろうと思います。はい、こちらですね。はい。なので、八角寄せの、まずはちょっと模様をね、自分の中で練習してみようというところから入ると思うので、最初は差し込まではいかないかなと思います。はい。少しね、自分の中でもこう勉強、ね、じっくり模様を見ながら、まず紙に書いて、でもね、書いてるのがあるんですよね。その辺は、次回喋ります。八角寄せに関しては。とにかく次回の模様は八角寄せを考えています。はい。で、今日はね、とにかくこちらの変わり毘沙門吉行を完成するところまでできましたので、ほっとしています。はい。ということで、本日の動画は以上となります。もしよろしければ、チャンネル登録や高評価をしていただきますと、このように動画にする励みになりますので、よろしくお願いいたします。最後まで見ていただいてありがとうございました。